はい、どうもラウンズでございます。今日はですね、このボンネットの中のエアフィルターを交換しようかと思います。エアフィルターというのはですね、この車はエンジンがありますよね。そのエンジンに使う、ガソリン、空気、そしてその爆発するプラグ、この3つかな、メインが、それの、空気なんですけど、その空気をね、当然そのままこのエンジンの中に空気を置く、うるさいな鳥が、空気をねそのまま当然送ると、いろんなホコリとか、あの砂ぼこりとか、要はちっちゃいね、目に見えないようなゴミがいっぱい入っちゃうんですよ。それを取り除いてくれるのがフィルターです。でこれね、あんまり車に詳しくない方はね、勘違いしやすいんですけど、フィルターみたい、エアフィルター的なのはね、2種類あるんですよね。1種類がそのエンジン、今から交換するエンジンのフィルターなんですけど、もう1個はエアコンに使うフィルターがあります。よし、こっちか。それは、車の中にあるやつですね。交換する際は、ちゃんと気をつけて、交換してください。どちらとも、交換時期は、それなりかな。車の中のは1年に1回とか、書いてますけど、エンジンの方は、車種によりますけど3万から5万キロに1回ということです。はい、ということでね、ちょっと外していきましょう。外し方は非常に簡単。はい、まずねこれを取っていくと、よいしょ、よいしょい。はい、これ何についてるか、あれ前回説明したっけ。まあいいや。で、ここね、これムーブの場合はこの奥のこのロックがあるんだよね。このフックみたいなのが4箇所あります。4箇所。そしてこれを蓋を開ける。はい、こんな感じでね、蓋が取れましたと。でこの奥にフィルターがあると。外してみるとこんな感じ。これちょっとね、特殊な形なんですよ。で、パッと見るとね、今ここ見える限り多分白いと思うんですけども、ちょっと外してみましょう。よいしょ。ほら。色わかるかな、これ。裏とかほら、わかる。で、この特殊な形。これね、結構特殊。普通はここの部分がないんですよ。こういう形とか、真四角い形がほとんど多分そういう形が多い。けどこれね、すげえ汚ね。裏まで汚れちゃってるぐらい。こっちから、こう抜けてるからね。裏まで染み込むぐらい。すごいこれ。で、多分ね、あんまり、汚れてるように見えなくても、目に見えないようなゴミとかも全部、これです。防いでくれてるんで、あんまり変えてないけどとか思いつつ、これを変えると、特に最近の車は燃費が変わりやすいらしいですね、昔に比べて。はい、ということで、交換していきましょう。もちろんアマゾンで落ちました。カー用品店よりもなんか、書き込み見ると安いらしいです。ちなみにこのムーブの、フィルターは2100円ぐらいだったかな。入ってるわ、フィルター入ってます。こんな感じで送料込みで2100円は安くないですか。多分カー用品店がいくらするか知らないんだよね。結局見に行かないままポチったから。ガソリン代考えるとでもお安いよね。出てきますよ。ダダダダンと、おい、こんな感じですね。全然色違う。純正同等品かなんかだったけど、もうね比べたらわかる。ほら、こう形的にこうか。これがまだ綺麗な面の方ね、これで。で、反対、ほら。わかるかな、ほら、この白さ。光の加減ちょっと難しいんだけど、こんな感じで全然違う。これが5万5千キロぐらい走ったフィルターね。こっちが新品。差を見れば一目瞭然なぐらい。全然違う。で、重さが違う。これは、なんとも言えないけどね。完全な純正メーカーなんかとちょっとわかんないから、あれだけど。でも書いてる文字が完璧一緒だな。
メイドインジャパン30って書いてるでしょ。ちょっとモニターで確認しづらいんだけど、こっちにもね、メイドインジャパン30って同じ文字が書いてあります。ので、まあ純正同等品か、まあ、OEM で、まあ、同じとこで作ってるのか分かんないけど、多分一緒なんだよね。若干違ったりするとフィルターの中が違ったりするんだけど、全く一緒。まあこんな感じでね、5万キロも走ると差があるので、これをね変えましょう。変え方も簡単、このままパタッとつけるだけ。同じようにね、形に沿って、あとこのゴムがあるんで、ゴムを型にちゃんと綺麗に入れてやると。 OK です。こんな感じで取り付けました。このね、ほらゴムがこうちゃんと入ってないと、こっからね空気が入ったりするんで、ちょっとカメラはこれ以上いけないんだけど、まあちゃんとこうゴムがね水平になってるかなとか見ればいいんじゃないかな。はい、これであとは、蓋をね戻していくだけでございます。パチパチパチと4箇所、うん、バッチリ。そしてこれを取り付けると、はい、これにて完成でございます。早いよね。多分普通にやってたら2分ぐらいで終わるんじゃないかな。それぐらいな感じの、パッパッと終わります。そしてですね、これね、さっきから見てて気づいてた方すごい、実はバッテリー外してます。ちょっとね ECU リセットというか、まあ、燃費がねなんかあんまり上がらなかったので、まあ、プラグを原因なんかちょっと分かんないけど、まあ、とりあえず一回リセットしてみようかなと。まあ、あんまりしない方がいいらしいんだけどね。ということで、バッテリーをね、もうプラスとマイナス両方外してます。なんかね、片方だけだとならない場合があるらしいんですよ。なので、完全に両方外してました。スパンはいいかな。レンチの方がいいかな。取り付けるときはね、まあプラスからかな。外すときはマイナスから外すみたいな。電通してると、パチパチなるんでね。危ないし。よし、プラスつけました。で、マイナスをつけますと。いきます。パチパチなると思う。一晩置いてますからね。12時間ぐらい。まあ、ならなかったな、思ったり。よいしょ。一晩置いてるんで、多分リセットなってると思うんですけどね。よし、よし、完璧。はい、それではね、エンジンをかけて、しばらく、学習させなきゃいけない。多分アイドリングバーって上がっちゃう可能性高い。まあ、フィルターも変えたから、ある意味ちょうど良かったのかもしれないけど、ということで、ちょっとエンジンをかけたいと思います。とりあえずなんか若干かかりが悪かったね。まあいいや。まあこれでね、ちょっとアイドリングが落ち着くまで、まあ、あんな変わんなかったら多分リセットかかってないっぽいね。一晩置いてたので。まあエアフィルターも変えたし、大丈夫ですか。ということで、もう一個やることあったわ。はい。あとね、パワーウィンドウが、オートは効かなくなってるので、なんか一番効かねえ、ほらわかる、カチャカチャって押してもほらならない。一番下げて確か一番上げる、ほらならないよ、ほらならない、オートにならない。で一番上げる、上げたまま3秒2 3 4 5、おい、おお、聞いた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 、オッケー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 。
これがリセットになるので、バッテリーを外した後は必ず、これをやってくださいと。まあ、効かないわけじゃない。オートがないだけなんだけど、これをやってくださいという感じですね。まあ、ちょっとアイドリングが若干高めっていうか、まあ、普通かな。はい。まあ、そんな感じでございます。これでね、まあ、ちょっと燃費がどうなるか、ちょっと様子をね、見てみたいと思います。もうプラグ変えて、ね、エアフィルター変えて、下がるってことはないと思うんだけど、プラグ変えてたか下がったのは、まあ、ECU が学習しきれてないせいかちょっとわかんないけど、はい。まあ、そんな感じで、しばらくね、これでまた燃費の様子を見てみたいと思います。以上でございます。よかったらね、皆さんも自分のエアフィルター、エアコンじゃないからね、エアコンはダッシュボードの大体助手席の前、室内にあるから、じゃなくて、エアフィルターをね、確認してみてください。以上でございます。ご視聴ありがとうございました。じゃあね。いつもご覧いただきありがとうございます。まだチャンネル登録をお済みでない方はこちらのボタンよりチャンネル登録をお願いします。スマホで見ている方は下のチャンネル登録より登録をお願いします。